はい、おはようございます。着任任せましょう。今日劇にひとまずオープニングから始まるよ。はい、どうもくるくる詐欺にあった僕ですが、マフラーやろ、見てますか？大丈夫よ、元気にやってますんで、恨みっこなしですから大丈夫、ご安心ください。至って平和でございます。ちょっとね、作ってるものが違うかもしれませんけど、そこはご勘弁を。ちょっと方向性がね、恐るべし方向性上、うちをこう、ああいう一歩一歩階段をテケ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 登り始めてるというので、そろそろブレーキが必要かなと思っておりますがね。ということで、今日はね、プロジェクターの壁紙を完成させたいと思いますね。ひとまず説明からどうぞ。はい、どうも、昨日はパニック障害でもう動画が途中で終わってしまいました。すいません。で、昨日の続きでまずこれ説明していきたいと思います。これが斜めに切った素材ですね。こういう感じですね。で、イメージとしたらこの短いもんでいきますけど、これがこういう風になると、こうなったらブサイクなんで、こういう風につけていきます。45度を出す道具ですけど、売ってるものは、まあ、こういうガイドですね。いろんな角度ができる道具でございます。それを確認する道具がスコヤと言いまして、まあ、これでこれがあるとしたらこういうふうに当てます。そしたらここが45度が出て鉛筆で印できますよね。で、確認するときはこれがこう合ってるかどうか、これがこうしたら45度になりますので、こういう切り方もあります。で、今回はこの押し切りの道具使います。で、これで切っていきたいと思います。それではどうぞ。はい、それでは切っていきたいと思います。っていうのもですね、撮影に失敗してしまいまして、もう出来上がっちゃいました。なので、この廃材でですね、切っていきたいと。それでこれと同じようにですね、こう並びに切りたいわけですよ。ここね、分かりますか？分かります？分かる？大丈夫？僕は大丈夫じゃないです、すいません。それでは切っていきたいと思います。この墨出した方ですね、こう斜めに切れる方、ここに置きます。で、初め慣れるまでは絶対に切りたい方よりもこっち側は切らない、手前からいきます。そしたら今これぐらいだと。それではちょっと寄していきます。ちゃんと一発で切れるんですよ。今説明でやってるんです、すいません。嘘、たまに切れない時ある。正直者です。この機械ね、そんな使わないんですよ、僕。いつも丸底で切ります。電池入れ替えたりとかね、あるんで。何回面白いこと言ってあげようかなと思ってるんですけど、すいません、そんなにクオリティ高くないんで。なんかね、やる最中にちょい。それでは切りたいと思います。はい、これで切れましたね。あとは組み合わせていくっていう作業になります。次はね、僕が寸法切り間違えたんで、ボードを切りたいと思います。それではその動画へどうぞ。はい、それでは石膏ボードを切っていきたいと思いますが、カッターで切る方法と機械で切る方法を、聞きにくい話で説明していきたいと思います。じゃあ切っていきたいと思います。で、これ定規を90度まず当てますよね。で、墨打ったところにこの囚人機のついた丸のこを当てます。そして切る前に先にこうで電源を入れると。ちょっと囚人機回って聞こえにくいと思うんで、ちょっと大きい声でお話ししたいと思います。それでは聞いていきたいと思います。はい、あとは次ね、縦方向、今度は向こうからしか切れないんで、それではそちら切っていきたいと思います。はい、今ね、ちょっと横着しちゃいました、すいません。本当はですね、
could spend my life。 はい、これでセット完了したんでまっすぐ切っていきたいと思います。ただね、実はたくさん失敗しちゃいました。いうのがね、まあこれしゃくるって言うんですけど、実はこれも一番初めしゃくる場所を寸法間違えて失敗してます。で、その前に実は今度はギリギリしゃくっちゃいました。これね、あ、やっちまったと思って、いいや反対使えばと思って反対やっても、また反対も間違えました。すいません。その日に仕事しないとですね、暖房とかかけて乾燥すると木が乾いちゃって曲がっちゃうんですよって昨日言ったんです。僕そのまま一日経ちました。そしたら曲がってるんですね、予定通り。でね、入らなくなっちゃってクソと思って無理やり叩いて入れました。だから動画撮ってません。そうするとね、ここわかるかな、ここ破れちゃって失敗の帝王でございます。こんなもの失敗ではございません。あの、乾いたらいくらでもごまかせれますんで、そういうテクニックを持っておりますので。はい、どうも失敗の達人でございます。うまくいきませんでしたね。でもわーっと最後修正して最後はきっちり仕上げたいと思います。いやー、あのね、近くに歩いて15分ぐらい山登っていったらね、道の駅があるんですよ。そしたらね、2人をね、チャンネル登録してくれて見てくださったみたいで、なんとね、褒めていただきました。うん、8割何言ってるか分かんないって言って、やったと、何言ってるか分かんないって言われて喜んでるというね。でもまあ、あの、素敵な笑顔でお話ししてくれたんで、まあ嫌ではなかったのかなと。あの、チャンネル登録をそのまま維持されてますんで、視聴が上がらないことは真摯に受け止めてですね、1年後ぐらいにはあのちょっと増えるかなと予想しております。いつもご視聴ありがとうございます。また明日も見てください。屋台作ります。ということで今日はこの辺で、またねー、バイバイ。Can you tell me what you want?